じゃあ今は本当に堆肥を勧告されている地域より外のものっていうのは別に農作物としてもそんなに全く問題ないと思う。問題がない、うん、はい、こんにちは、おっさんチャンネル、どうもゆきちです。クリリンです。クリリン、2個目の動画としましては、正直なところ、うん、なんか僕らは非常に不安なんですよ。やっぱりなんかこう健康被害っていうのは、うん、なんか今こう話題的にはこう沈静化したけど、うん、実はまだそれが続いてるんじゃないかっていうのはちょっと気になってて、うん、そこをちょっと見てきたクリリンにちょっと聞きたいなっていうのが2個目の動画です、うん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 、まあ、見てきた感想から言うと、うん、そのやはり福井市の構内でも、うん、もうかなりの部分では、うん、普通の防塵マスクと作業着で作業していらっしゃる方が大半なんですね、うんうん、さっきも言ってましたね、うん、で本当にそのいわゆる原発事故といった時にイメージするような、うん、あのいかつい、まあ、ガスマスクのようなものをして、うん、全身のその防護服を着て、そういう形で作業をしている方はもう非常に少ないと、全体としては、うん、というのはまずあります。なので、うん、ある意味その一番の中心地の福井市がそういう現状であるということはまずお伝えをしておきたいと、うん、ただその一方でこれはすごい難しいところで、やはりその放射線の物質というのは短期的に長期的に積み重なるからこそ怖いところはあって、そうですよ、ねうん、僕が今回福井市に行って一応被曝をした量っていうのが 0.01 マイクロシーベルトなんですね、うん、レントゲンを受けたぐらいのものを例えば毎日やっていたらどうなるか、ね、毎日レントゲンやってるってことだもんね。そう、うん、なったらまたそこは話が別の問題で、ちなみにクリリンは何時間ぐらい、泊まりはしなかったですね。泊まってないですね。そこにいたのは本当に1時間ぐらいです。なるほど、うん、あ、じゃあ1時間でじゃあレントゲンぐらい、うん、そうそうそう、そうなんだ、まあ、で3号路 の壁が崩れたところがあるんですけど、うん、そこまで見学に行って、うん、バスでですけどね、はいはい、行って 0.01 マイクロシーベルトなので、うん、もちろんそれは人によっても違うでしょうし、うん、変に危ないとか危なくないっていうつもりも僕はないんですけど、うん、少なくとも福島県産の農作物ですとか、うん、水産物ですとか、うん、もちろんお米とか含めてもうそういったものは健康的な問題は一切ないですし、うん、もちろん福島の各都市における放射線量も全く異常な数値はないと、うん、じゃあ今本当に堆肥を勧告されている地域より外のものっていうのは別に農作物としてもそんなに全く問題ないと思います。問題がない、うん、まあ、要は放射線っていう一つの尺度から見ると安全であるってことだよね、うんうん、それはそうだと思います、うん、そういった出荷されるものに関しては全て検査をして、うん、で線量チェックもしてというところで進んでいるので、うん、そこに関してはむしろ、まあ、むしろという言い方もあれですけど、うん、安全というか、そうですね、科学的に検証はされているところであるかなと、うん、でも福井市 のそれこそもう炉のところまで行けるとは全然思ってなかったから。いや、そうなんですよ。だから本当に、うん、いわゆるニュースで出てくるような、うん、まあ、1号炉、2号炉、3号炉、4号炉、うんうん、あって、まあ、4号炉はもう中 の燃料取り出し終わってるんで、うん、でまあ、3号炉とか2号炉とか1号炉、あそこまで近くに行けるとは思ってなかったと、うん、でやはりお話を伺ってると、例えば2年前とか3年前までは近くまで行くにも、うん、まあ、マスクをつけるなり、うん、何をつけるなりをしていたと、うん、ただ今はもうそこのレベルにはないので、うん、なるほどね、つけてもらっていませんという話はあったので、うん、まあ、そこはかなり変わってきたんじゃないのかなと。なるほどね、うん、いやでもよかったね。もう当時はどうなるかと思ったのね。いや、僕当時、まあ、うん、結構小さい頃で、はいはい、でやはりそのなんと言えばいいですかね、僕ちょうど住んでるの横浜なんですけど、僕住んでたところが、はいはい、うん、3月11日の、うん、夜10時手前ぐらいまで電気が復旧しなかったんですよ、うん、僕住んでたとこが、はいはい、でそれでテレビをつけた時に、うん、そのいろいろな情報が一気に入ってきて、うん、津波もちろんそうだし、いろいろ入ってきて、で次の日とかに原発の話が一気にボーンと出てきて、うんうん、そう次の日でしたよね、そう、うん、いきなり出てきて、うん、お、何が起こっているんだっていう、うん、でやはりその時の印象ってものすごい鮮烈なわけですよ、うん、やはり、うん、子供心にね、そうそうそう、うん、だからやはり現地に行って改めて見てみるというのはかなり印象が変わってくるなと。確かになんか印象ってやっぱ馬鹿にできなくて、うん、ものすごい強いなんかこう画面のポポポポンの印象とかさ、もうなんか世紀末っていうかさ、うんうん、もう世界が終わるんじゃないかみたいな雰囲気ってありましたよね、うん、あの時。いやだから そういう意味では本当に健康被害という観点から言っても、うん、全く想像つかなかったけど、どうやって見学にその行くんだろうっていう、まあ、まあそうですよね、うん、どこまで行けるんだろうっていう、うん、何につけるんだろうっていう、うん、そしたらただ単に普通にバスに乗って、うん、
で、まあ、もちろんあの線量計つけますけど、うん、それ以外何もつけずに行って、うん、実際に自分が経験してみると全く違うなと、うん、あでもこういう話をお届けするって大事ですね。いやこれすごい大切だと思いますね、うん、だからやはりねあの時で時が止まっているというか、うん、やはりイメージとして止まってる方多いと思うんで、そうだね、イメージの時は動かないもんね、うんうんうん、まあ、そこのイメージを塗り替えていくというか次の段階に持っていくことも大切かなと、うんうん、そういうことですね、うん、いやありがとうございます、なんかいろいろお話聞かせていただいて、とんでもないです。いやあとはねあの福島の課題をどういうふうに立ち向かうかみたいなね、うん、向き合うかっていう話を3個目の動画でしたいと思いますのでね、はい、皆さんそちらもぜひ見てください。というわけでおっさんチャンネルでした。さよなら。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。それではまたお会いいたしましょう。